ハロー、YouTube、皆さんお久しぶりです。最近ね、YouTube 全然更新してなかったんですけど、ですね、古賀優斗さんがね、山川穂高様へのブーイングはやりづらいと抗議してからブーイングはかなり減りました。まあ僕がね、運動活動するよりもね、やっぱ選手から言ってくれた方がでかいですね。うん。あとはね、子供の日、山川穂高様が四タコでもみんなでね、ドスコイポーズやりましょう。まあ最近ね、回の投手とか、なんかコンディションが良くないのか、二軍行っちゃったし、ライオンズもね、低迷してます。ひどいです、はっきり言って。一気に最下位でね、まあ、どいつもこいつも打てない。うん。そうするとね、ピッチャーもどんどんへばってくるし、悪循環なんですけどね、穂高様が帰るまでね、むしろ帰ってきたときに、自分のポジションは渡さねえぞって気持ちでね、奮起してほしいと思います。本当にみんなチャンスです。チームが打てないってことは、チャンスが回ってくるわけですから、どんどんね、アピールしてね、和夫にアピールして、矢でも使わせる、まあ、そのぐらいのね、気迫でやってほしいと思います。とりあえず僕はね、今度ね、5月5日、ベルーナドーム行くんでね、ドスコイポーズ。まだね、穂高様に嫌悪感を抱いてるライオンズファン、山ほどいますけど、僕は僕の仕事をします。そしてね、ブーイングを注意してくれた古賀選手、穂高様にハグをしてくれた水上投手、あとはね、もう一回言いますけど、インスタストーリーズで穂高様を激励してくれた山野辺翔さん、みんなありがとう。僕ね、君たちのユニフォーム買うことを検討するから、つかブルーシリーズでユニフォームもらったから、なんとかね、圧着して、君たちも応援するから、穂高様をね、穂高様の代わり、ライオンズナインも待ってる。だから俺たちも待とう。まあ今日はこんな感じでね、また穂高様の動画上げてくんで、よろしくお願いいたします。アリベデルチ。